皆さんこんにちは、ウッディです。今日はキッチンの整理をしたいと思います。以前よりも料理をするようになって調理器具を買い足したり、単純に片付けをサボっていたっていうこともあって物が増えてしまっているので、今日は物を減らそうと思います。僕は普段なるべく物は少なくシンプルに暮らしたいとは考えているんですが、所有するものの個数を限定したり、本当に最低限しか持たないというような厳しいルールを作ってしまうと継続することができなくなってしまうので、ざっくりと備え付けの収納以外に収納家具は増やさないということと、収納の中にも余白を残すということを意識して生活しています。今の収納の中はこんな感じです。備え付けの収納以外に収納家具は増やさないということは継続できているんですが、こうして吊り棚の中を見てみると余白はない状態ですよね。今日はその余白を作ることを目標に整理していこうと思います。手放すものの基準としては、手放しても暮らしの質が変わらないもの、手放しても今の暮らしに影響がないものというものを手放していきます。まず最初に手放すのは今後絶対に使うことがないものですね。壊れているものとか、ここ数ヶ月使ってないものとか、賞味期限切れの調味料が少しあるので手放そうと思います。調味料もなるべく増やさないようにしてたりとか、買うとしても少量のものを買うようにはしているんですけど、もう少し工夫が必要みたいですね。この辺は空き瓶なのでもうゴミなので処分します。お菓子の空き瓶なども使えるかなと思って取っていたんですが、手放そうと思います。調理器具で便利そうなものがあって買ってみたんですが、一度使ってから使ってないので手放そうと思います。この弁当箱は以前使っていたんですが、最近はおかずを作った後小分けにしてから冷凍していて、仕事へ行く日の朝にそのまま持っていくようになったので、この弁当箱は使わなくなりました。こんな感じで暮らしの変化で使わなくなったものも手放していきます。次は複数あるもの、他のもので代用できるものを手放していきます。新しいプロテインを買うとプロテインシェイカーがついてくることがよくあるので、それでちょっと必要以上に個数が増えてしまったので一つ手放そうと思います。あとお米の計量カップも新しい炊飯器についてきたりしたので、ちょっと複数あるものは手放します。ここに木べらとシリコンスプーンがかかっているんですが、同じ用途のものが複数ある場合にはより使い勝手のいい方を残して手放します。料理本も最近は SNS やネットでレシピを見るようになったので手放そうかなと思います。このトレイも最近はあまり使ってなくて、もし今後必要だなと思う時があってもこっちの耐熱容器で代用できそうなので手放そうと思います。それから僕の悪い癖で溜め込んでしまうのがこういった割り箸とか、あとは紙袋とか、こんなに持っておく必要はないので手放します。こうして物の整理をするときはストックの見直しもよくしています。付近の新しいものがたくさんあるので古いものと交換していこうと思います。あとスポンジも在庫がいくつかあるので新しいものに交換します。このようにストックもストックのまま保管しておいても意味がないので、
使うことで物量を減らしていきます。ちなみに布巾やスポンジは掃除に使ってから捨てようと思っています。物を整理する中で一番手放すのが難しいのって人からもらったもの、プレゼントだったりしますよね。僕はその人への感謝を忘れなければプレゼントでもらったものも手放していいのかなと考えてます。あとはこれからまだ使えるかもっていう未来のことを考えるのではなくて、よく使ったな、物としての役割は果たしたなっていうふうに過去のことを振り返って物としての役目を終えているのであれば手放す対象としてもいいのかなと個人的には考えてます。それでは片付けが終わりました。今回はこれだけのものを手放そうかなと思います。片付けをしていると物を手放せない理由ってやっぱりもったいないからっていう理由が一番大きいと思います。僕自身も手放すのはもったいないなと感じることはよくあるんですけど、それでも使わないものに囲まれてもやもやしながら過ごし続けることの方が僕にとってはもったいないなと感じます。物を持ってるとその分スペースも必要になるので、僕はその余白がなくなることの方が少しもったいないような気がしています。物をたくさん持つこと自体が悪いわけではないんですけど、自分にとって何がもったいないのかっていうのを一度立ち止まって考えることも大切なことなんじゃないかなと思います。今回こうして初めてカメラの前に立って話してみたんですけど、いかがだったでしょうか。少し分かりにくい部分もあったかとは思うんですが、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。